Et donc on est parti les gars pour continuer une petite aventure avec sur Panaconi, sur une case style. On est avec donc Avanturin. Alors j'ai pas débloqué le personnage, je suis vraiment pour le mode histoire. Toc toc toc, je vais remplacer. Argentim, c'était sympa. T'as moins de défense quand même que Yuan. ああ、覚えているぞ。ベリタス・レイシオ。君のパンチ仮想粒子時計は何の話だ。君の頭の上のそれだ。我が機動騎士の全領域戦闘動力は間には及ばないがな。前にも言ったが、君の幻想アーマーはそもそも君には見えないだけだ。 言っただろう。ファミリーだけが機動騎士の輝きを見られるのだと。ここは外と同じくらいバカばかりだな。 Let's go. この先は扉が閉まっている。僕が言いたいのはここには扉すらないのに前はどうやって。セキュリティ上の理由から。 Un origami de Pan. Non, je visais pas toi. Bon, tant pis. Et en plus il contre, mais en plus ça redonne du shield. C'est vrai que Aventurine peut être vraiment très cool comme perso. C'est vrai que j'ai pas pensé à le pull plus que ça. Et j'aimais bien le style juste du personnage. J'aime pas le personnage lui-même, pas son caractère et tout. Mais le style du perso est quand même assez sympa pour pouvoir au nickel. Machine à sous, non? Ah non, ouais, c'est explosion de machin.
ここへ。また足手まといに。才はなく全てを失うか、はたまた手に入れるか、気をつけて。あがく必要はなさそうだ。全てが消える。涙雨。降りてよ。陛下に慈悲なし。べ？ほらほら。人狼を渡せ。階だ。遊んであげるよ。僕が出そう。ouais, tranquille, il part en tirant quand même.私に続く。才は投げられた。すべてを失うか、はたまた手に入れるか。タッチ、キル。やれる。ほらほら。べ。よし。富をもたらしてくれたよ。Je n'ai pas vu ce bâtard. Je m'attendais pas à les voir.Yeah, baby.すべてを失うか、はたまた手に入れるか、買いだ。
立ち、切る。当たりだ。機を逃してはならない。泣いてよ、ここへ。また足でも。送ってよ。出そう。私に続く。おらおら。地上よ来たれ。遊んだ。6羽のつぐみは別々の方向を向いている。これは明らかにヒントだな。Attends, je prends un screen. でもそうだが、どうかしたの？いや、ただこんなに大きなつぐみが五大クランの中に鷹はいない。いるのはつぐみ語る。Alors, sud droite, toi regarder derrière. Là, après sud gauche, toi regarder derrière. ただの冗談だ。中はすごく豪華だね。サンデーは自分に清廉なイメージ。忠告しておこう。ここは無教だ。この屋敷のインテリアがどんなに豪華でも、ピノコニーには微塵も影響を与えない。なあ、君の言うと。J'ai été simple pour une fois. Pour une fois, ça a été simple.
これっぽっちじゃ入場できないよ。リスクのないリターン、悪くない。On filera correctement là. Hors caméra. L'objectif quand même est d'arriver à finir Pénaconi. Mate. Dou ka shita no kai? Machigaeta wake dewa nai ga. Oi oi, kimi. Kore wa testo da. Hanashi o suru mae ni boku no ninshiki ga machigatte inakereba, kono hiro made tobira o akeru tame no hōhō o. Dashitsu game tte koto. Majime ni yare. Dare mo kimi to asonderu wake ja nai. Uwa.大きな箱にはお金が貯まったら僕もこんな高いビルを建てたいな。ここを見てくれ。模型に湧く前に来た時はこんなスロットはなかった。君の天才的な頭脳。当然だ。周りをよく調べるんだ。僕が見ればすぐにわかる。はいはい。なんか今の僕たちって侵入窃盗学の学位を取得しようとしてるみたいだね。Moi qui voulais attendre en fin de compte, on est parti pour le faire. Misketa, Arda. リスクのないリターン、悪くない。Ben, je suis con, c'est ici que je peux pas aller, moi.
が富をもたらしてくれたよ。プレートにはが僕が君なら言います。Il y a un peu des trucs. Marde tsumiki o. Ora, pittari atte kan. Donc on a la maquette. Oh. Usso daro. Karada ga chiisaku natte. Ma, koko wa yume no naka. Kyōjū.君めちゃくちゃ大きくなってるよ。いっそのことこのまま出るのはどうかな。隙を見て僕をサンデーの服の中に入れるん、冗談だって。とにかく扉を開ける方法を探そう。じゃあ入場できないよ。リスクのないリターン、悪くない。こんにちは。黄金の時の基盤模型へようこそ。私はオーク兵なら案内してくれ。こんにちは。私はオークスガイドを生成して言いさいさいもももももも も, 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 も私のはさいさい。何が何だか、ファミリーのおもちゃって当たり屋なのか。僕は何も、僕は何も、ガチャの模型だ。C'est quoi cet engin？地面に操作。やっぱりだ。この模型は内部構造まで本物の建物そっくりで、違うのは、住んでる。Une des pièces, il en manque deux. Miniature Mokeo, Asa Okitara, Sugu Mini Hire, Bashan, Witter Nante. Pinocchio, Kyoshin, de mon acte, Smoka. Ah, il est bugué dedans. Putain. Ils ont même fait ce genre de truc. Risque no nai ritan.悪くない。上の階に飛んでいったかけらがある。ピンボールマシンを使ってあそこまでジャンプしないと。エルドでも今のダニー簡単にはいかないんだろうな。コフ、いや、コフォミリオーシー。これポッチじゃニュやっぱりこれここにある教授。また君の知恵を借りて。大声で叫ばなくても聞こえてる。ピンボールマシンの模型はアーチのように広間のどこかに置い。ああ、これでようやく静かになるな。Le bouquin empire dans la gueule.
テスト。あがく必要はなさそう。引導を出す。またか。役目を果たします。消え去れ。また足でまとい。オラオラ。涙雨。ヒッフリティが溢れる。もう限界か。ヒッ答えてみろ。出発の時間だ。全てが消える。善を抱きましょう。準備は朽ちない。オラオラ。もうたっバッパッあったっやいご。これだ。楽しい一人の時間というのはあっという間に過ぎ去ってしまうものだ。J'ai pas encore compris comment marche le voyageur Harmony, mais. Bon, le fait d'avoir tous les points de vue, c'est stylé. Boule de flipper qui roule. Il y a un coffre dans le coin ou pas? Hey, Shio! Kimi mo naka ni haite mite mita ho ga ii. Hontou ni soukan da kara. Ima nara boku o hito hineri ni dekiru kore de zenbu atsumatta. Rakushou, rakushou.J'ai l'impression que c'est mon personnage de gacha, t'es. Et c'est dégagé. Hop, et on repart.
楽しいおもちゃの街の旅も終わりか。ちょっと名残惜しいな。超ジパイジティーは悪いことばかりじゃないだろう。今回の面白い出来事はカードテーブルでの話のネタにしよう。Je prends que le loot rapide et il reste le jeu de fort caméra, les petits examens et tout. Allez, Venturine, tu reprends ta taille. Bon, je sais pas par contre si je me rapproche ou pas de la fin de Pinakuni. Je sais pas combien de temps elle dure cette map.僕のせいそして僕の理由なら単純な君が以前矛先を向けたのはあれは口実だよ教授あの人は怪しかったから誰かに牽制してもらう必要があったんだ僕たちが行動するとき視野の外のそれに彼女が何者かを知る必要もあった僕の幸運が本物なら彼女はきっと重要な駒になる。でも正直に言うと、殺人事件と彼女は見ていてくれ。ロビンの死をチップに自由と力を取り戻してみせる。最後にはこの扉を通って、このギャンブラー。チップ3枚で10、オールオアナ。センデッシュ。私の用意した謎は、あなたには簡単すぎたようですね。お世辞をどうも。あれだけの手間をかけて歓迎してくれたことに感謝するよ、サンデーさん。ええ。これは招待ではなく、呼び出しですから。おそらく、あなたのそばにいる、博学なご友人に。ああ、そのことは、僕よりも君の方がよくわかってるはずだ。ええ。先日、教授はアベンチュリンさんの高貴な人柄を保証してくれました。今、あなたの人となりがよくわかりました、アベンチュリンさん。あなたは勤勉で、寛大で、協力的だ。そして数々の証拠ですが、一つ聞かせてくれませんか。あなたの才覚が誤った方向に使われ、会うべきではない人物に出会い、現れるべきではない場所に顔色があんまりよく、もし違うなら僕は私の理解が間違っていなければ今の言葉その理解で合ってるよ。だって君のそばでは腹の探り合いはやめて妹さんのことについて話そう。彼女の才能は芸能界でも右に出る者がいないほどのものだ。でも君も知っているようにピノコニーに戻ってから彼女の声はずっと不調だった。さらに恐ろしいのは彼女はもう歌うことができないということだ。これは誰の今君の高貴な身分はかえって枷となり犯人を捕らえて妹の敵を討つことができなくなっている。君はでも心配することはない。アベンチュリンさんがそう思ってくださるのはとても光栄なことですが、一つ確認。ああ、今回のことで君が何かを失うことはない。僕はただ自分のものを取り戻したいだけさ。奇跡の入った箱。その通り。奇跡。戦略投資部の貴重な資産。孫悟の指令の体験が収められた聖なる石で、生産のエキスパートたちが一つずつ持っていると聞いています。それほど貴重な品なら他のどんな報酬よりも価値があるのではないですか。でも君も知ってるだろう。真実を明らかにする。アベンチュリンさん、あなたは外にいる時常に自分の身だしなみに気を使っていますか。ネクタイはまっすぐに、シャツはベストから出ないように、スラックスのラインは直す。もちろん。そうですか。ですが私は違います。なぜならそれ私はいかなるリスクも犯さない。奇跡はファミリー。少しも相談の余地はないのか。二度も断らせないでください。わかった。
じゃあ謝礼金だけ返してくれればいい。さすがにそれ思っていたより妥協するのが早かったですね。残念ながら商人よりもギャンブラーの方がチップを必要とするものです。謝礼。あなたがすっぱりと諦めたあの箱の中には一体何が。三つのカンバセを持つ魂、その熱き鉄を彼の舌と手のひらに押し当て。何をした。調和の光の下ではいかなる罪悪も隠すことができません。祖に光を降臨させるよう願い、私が祖の代わりにあなたに質問していきます。そしてあなたには私の信頼。僕が答えることを拒否。それでは調和があなたを拒質問。あなたは奇跡を持っていますか。ああ。簡潔な回答ですね。あなたも多くを語ることの危険性を。あなたはピノコニーに来た時、奇跡をファミリーに渡した。ああ。あなたがファミリーに渡した奇跡はあなたのもの。ああ。今あなたの奇跡はこの部屋の中にあります。ああ。あなたの記憶はいかなる形でも改変または削除されていないと誓います。ああ。あなたはスガンニアのエビ。ああ。でエビ金人は自分や他人の思考を読み取ったり改変操作しないね。それが何。あなたは自分自身よりも家族を愛して。ああ。エビ金人は全員ある虐殺によって命を。いや、あなたは一族で唯一の。多分ね。あなたはこの世界を憎み自分の手。わからない。興味深い。ウェブファン、こんにちは。では最後の質問です。あなたは砂金石が無傷でこの箱の中に。Comment vas-tu? もちろん。箱を開けてみてください。Alors, qu'est-ce qu'il y a dans la boîte ? Sagashitei ta mono desu yo. Yakusoku dori kite kuremashita ne, hakushiki na kyōjū.これはこのドタバタ劇の中でファミリーの味方にな。なぜ僕を引き入れられると思うんだ。聞いたところによるとあなたとアベンチュリンさんの関係は決して良好とは言い難い。そして私は知っている。それが分かっているなら一人前の学者は自分の立場をわきまえ、つまらない尊厳のために大事な。もしあなたがファミリーに協力してくれるなら、性格に関する私たちの研究成果を全て差し上げましょう。ファミリー以外にそのような知識。言ってみろ。アベンチュリンさんの計画の全貌を教えていただきたい。君たちは彼の奇跡を取り上げたんだ。羽を抜かれたクジャクは飛べないぞ。しかし戦略投資部の10名のエリートたちには強い団結力があり、カンパニー。もう少し分かるように言ったらどうだ。アベンチュリンさんが差し出した奇跡は彼が他人の奇跡を渡したんじゃないかと疑っているのか。10の赤心の団結力を買いかぶりすぎな。
ですが、彼が狂ったギャンブラーであることはあなたも知っているでしょう。彼と同じ考えの奴がいるとは思わなかったな。まったく。箱を持ってきてくれ。奇跡が入っている箱は特別な作りをしていて、カンパニーの幹部や関係者でなければ。はい。お願いします。残念ながら君の推測は、金色の石ですか。これは彼が君を欺くために用意した言い訳だな。銃の石心は自分の意志で奇跡を掘り、唯一無二の輝きを。そしてこの金色の石はトパーズのものだ。別名は黄玉。どうする、彼を問いただすか。まだその必要はありません。それより一番安全な場所、君が絶対に思いつかないような場所だ。そもそも彼は隠そうとはしていなかった。Donc il y a les deux quoi. Et le verre est aventurine. このバッグ、命よりも大切な奇跡を安っぽい宝石の中に混ぜ、謝礼金。そして後で何かしらの理由をこじつけ、君の注意をそらして謝礼金を取り戻そうとしている。これは賭けだ。彼は一歩間違えれば。博識な教授、ご協力ありがとうございました。ならず者については相応の。あなたに目の肥えたご友人がいたおかげで、あなたのキャリアに。レイシオ、この野郎。本性を表しましたね。ついでに言っておきますが、今のところあなたに残された。もう少しはっきり言ったらどうだ。先ほど私があなたに施したのは調和の洗礼。あなたは神の光の下で忠誠を見せるべきでしたが、身勝手にも嘘をつ。これが調和？束縛と強制の上に成り立ってるの？それは誤解です、アベンチュリンさん。刑罰とは不真面目なもののためにあるものですが、この17システム時間、あなたは無境から出ることも仲間と交流することもできません。あなたに与えられた道は2つだけ。成功すれば調和のハーモニーに溶け込み、ファミリーの一員になることができる。失敗すればエターナリオンの怒りを買い、果てしない深淵に落ちることになる。ですから確かに私はファミリーに潜む悪を外部から見つけるための使用人を必要としています。そして私は内部から粛清を。その時が来たらあなたの発見を私のものと照らし合わせます。私たち二人の判断が一致するか、あるいはあなたが恥知らずな偽善者め、僕の全てを奪った上に真実を教えろだって。そんなの。これはあなた個人の正義の行動、ファミリーの助けを借りるべきではありません。どうぞ、あなたのバッグはそこにあります。そのやさあ行ってください、アベンチュリン。つまりこの会合は取り調べでもただの死刑だったってことか。まさか。アベンチュリンさん、私は本当に知りたいだけです。偶然彼女の。ああそうでした。行く前にまだ何かある。あなたは本当にこの世界を見ず。カカワン社、どこに行ってたの？それを取り返しに行ってた。あの人たちのところに行ったの？危ないじゃない。
こんなネックレス食べれる弟のあなたはいないとダメなの。もう二度とあのカティカ人たちには。お姉ちゃん、そんなに怖がらなくても大丈夫だよ。バカなカティカ人なんかより僕勝つ。あいつらと賭けをしたんだよ。砂漠の2羽の鳥と僕、どっちが先に死ぬかってね。あいつらは僕がイカサマしたんじゃないかって疑ってたけど、あなたなら勝てるだろうね。あなたは昔から運がいいから。でもだからってカティカ人、これはただのネックレスだけど、お姉ちゃんごめんなさい。僕もうこの、もちろんネックレスは大事だけど、私、苦しみと貧困はチボシンの試練。でもチボシンは私たちにチャンスも与えてくれた。それ、あなたはチボシンの祝福を受けた子供で、一族を幸福に、言うことを聞いてチボシンに誓う。わかった、僕はチボシン。でもお姉ちゃん、もし三つの目を、お父さんがリュウサに飲み込まれた時どうして助けてくれなかったの。お父さんはチボシンに捧げる供物を、お母さんが僕たちの腕の中で冷たくなっていった時、チボシンはどこにいたの。お姉ちゃん、みんな僕のことを賢いって言うけど、僕にはわからないんだ。僕たちは一体どれだけの過ち、Retour avec notre team. 申し訳ありません。アイリス家のファイルにはそのような役者の情報はないようです。お見せいただいた写真に想定の範囲内ね。もう少し聞かせてほしいんだけど。ドリームプールの記録のことでしょうか。申し訳ないのですが、ここじゃ何もわからないみたい。少なくとも次に。アレイさん、いろいろありがとう。そういえばロビンさんは大丈夫。大丈夫、それはどういう意味でしょうか。ロビンさんがどうかされたんですか。調和セレモニーの準備は順調に。ええ、きっとそうね。うんふん、やっぱり誰もロビンさんのことを知らないみたい。でもそのホタルって子も謎めいてるわよね。ホテルのシステムでも彼女は遺産争奪戦の参加者なのに、一体どうやって誰にも気づかれずに。ホテルの客室にあるドリームプールの他に夢の中に入る方。メモキーパーは常人には理解できない能力を持ってるから。そして性格、ガーデンオブリコレクションに。君たち、ブラボー作戦チーム指定の位置に到着。武力避難作戦実行。武力避難。お前に何が分かる。この方が効率的なんだ。相関に見つかりさえしなければいい。そんな勘弁してください。僕の年末賞与はあの雪に覆われた星でなくなってしまったんです。部門のち、ねえ、あれ見て、今の声。宿泊客の皆様、スターピースカンパニーがホテルで特別業務を行うことになりました。避難担当。痛い思いをしてもすぐ忘れるんだから、仕事中に飲んじゃダメだって言った。君たち今すぐ後で会議を開くからね。自己報告書の書き方を確認しておく。トッパーズ、レトートパーズ、まさか久しぶりだね、請求列車のみんな。大丈夫、彼らの言う通りにして、できるだけファミリー。見ての通り、ピノコニーでカンパニーは歓迎されてなくて、ファミリーの友好的な態度も、招待状を持ったアベンチュリンだけがパーティーへの参加を認められて、私たち同行者は。だからアベンチュリンさんはあちこちで協力者を探してたのね。うん、彼の状況。ありがとう、トパーズさん。それならちょうど私の後をつけてきてる人たちがいるから、直接聞いてみるといい。
俺たちは長官からの命令を実行してるんだ。私たちは前にミスを犯したからな。その穴埋めをするのに手一杯で、今は他のことに構ってる暇なんてないんだ。カンパニーの幹部であるトパーズ。なるほど。あの時ホタルを追いかけてた。なんでお前がまた因縁をつけに来たのか。用があるなら早く言え。そうじゃないなら邪魔するな。あんたたち知り合いだったんだ。あんたってな。そうそう、うちらファミリーのためにさ。それはこら、保安官がドリームボーダーから戻ってくるまで何が殺人事件だ。そうだ、話すことなんか。協力する気はないみたいね。でも上司がドリームボーダーにいるなら、直接その保安官に会いに行けばいいんじゃない。多分この子がい。セガラゲアベンチュリンと取引してみてどうだった。大変だった。あの人はああいうスタイルなの。オールオアナッシングが口でも、アベンチュリンは本当に。それはもちろん2つの事件について。Là, ça serait le dernier chapitre. Avant le dernier chapitre, pardon. Ouais, donc on a quand même bien avancé, quoi. この先では。ちょっと待て、灰色の髪のお前。あんたピノ、それ自分で似てると思って。いやいやいや、本気で言ってる。間違いない、この前のやつだ。努力だの友情だのクロックトリックだの叫びながら、あの金髪の子と一緒に俺を殴った。今回は何があっても見逃さないぞ。帰ってくれ、さもないと。あんた、ちょっと待って。そのギャラガーってのは一体誰だ。もう何人もその名前を口にしているが。ギャラガーがあんたたちを。俺たちは保安官に派遣されてきたんだ。それ以上のことは言えない。だからそれで合ってるじゃん。ダメだ、ファミリーの名誉に関わることだから、誰も通さないよ。ボスさ、帰ってくれ。迷惑をかけてごめんなさい。他の方法。そうだ、あんたこの前はもう一回やってくれない。そのお願い。ファミリーの名誉にか。分かったら帰って。お前たち。ごめんなさい、これは人の命に関わることなの。それに、いや、どうしても俺に。まさか本当にそれなら、お前たちの望み通り。いやいや、そんなことしなくていい。まだ解くつもりはないみたい。さて、今は何のに。任務終了だ。誰も俺の邪魔をする。なんか、とりあえず、あんたの。少なくとも彼が。やけに騒がしいと思ったら、
あんたらだったか。ようこそ。こんなところまで。こんにちは、ヤラガさん。その口ぶりからして。姫子さん、そう気を使わないでくれ。俺にさんなんかつけなくていい。私の名前まで知ってるの？ああ、知らないわけないだろう。あんたらは、俺は黄金の時で一度そいつに会ってる。確か、あの時は銀髪の女の子も一緒に。あの子のことは本当に残念だった。それも私たち。まさか七死人がファミリーとつるんでるとは。ファミリーがどうかした？いや、なんでもない。気にしないでくれ。どんなに美しい夢に抵抗しようが、その時が来れば名残惜しくなる。暖かい場所から出たいと思う。何かをほのめかすような言い方ね。まさか。そん事件について話したいんだろう。オーケー。それならついてきた。スイッチ。あんなに恐ろしい事件が起きたというのに、この夢は今も秩序を保って動いているのか。調和のファミリーを除いて、ここまで巨大な建築物を維持できる勢力は他にいないだろうな。ファミリー自体も巨大で完璧な建築物と言えるだろう。ファミリーのメンバーたちは自分を身体のピースの一つだと考えている。唯一のコア、共通の理想を囲むように集まり。面白い例え方だ。それこそがピノコニーの美しい夢が長く存続している。だが人間の体には終わりがある。巡回レンジャーの言葉とは思えないな。事実を指摘しているだけだ。ベルトさんなら私よりもそのどうしてそんなことを言うんだ。美しい夢は崩れつつある。しかしそれは特定のアイオンや派閥、あるいは特定の客人のせいではない。何の代償も苦痛もない。安楽と快楽だけの無境に精神を浸らせていると、人は徐々に絵師に近づいていく。自分しかもその絵師は伝播していく。一つのピースの異変がやがて建築物全体を揺るがすまでになり、破壊を呼び崩壊させる。最後は人々が自由のために作った美しい夢がかえって自分たちを閉じ込める檻になる。今回の旅ではかなりの収穫があったんだろう。俺に話してくれないか。もちろん。まあ、ただの癖だから気にしないでくれ。過去にあった出来事のせいで私は少し忘れ。なるほど。これで十分だ。ピノコニーで起きたことは全てはこれが私のこの旅の。以前ある人に言われたことがある。ピノコニーは昔はこうではなかった。私は宴の星の現実と無境を歩き、何度も明ける闇夜を見た。人々のために時が止まり、だから美しい夢の崩壊は必然だと思う。その全てを。そうかもしれないな。だがもしこれが人々。ヨミさん、今度は俺が話をしよう。俺の故郷に一人の男がいてな。世界が癒えない傷に苦しんでいた時、彼はある決断を下した。世界中の人々の夢を紡ぎ、それらの夢を互いにつなげ合わせ、自ら背負うことで一人の巨人、精神のアダムを作り出し、その後その巨人は天と地の間に立ち、世界全体の存続の柱となった。だがその代償、彼らは災いも苦痛もない夢の中で眠り、男が創造した理想郷で
安らかな生涯を送った。そして精神のだが、今あなたはここに立っている。つまりその男は死。人は常に未来に向かって進み続けなければならない。人間の弱さが人々の歩みを止めることもあるかも。そしてその男も決して失敗したわけじゃない。彼は神話における太陽を追うものだ。天に向かって飛び落ちることで、彼は太陽の前にたどり着くためだけに空高く登っていった。そこは誰も到達したことのない場所だ。無数の人々が彼の体を越え、より高い空へと飛び。七死人の開拓の精神にふさわしいな。ありがとう、ベルトさん。おかげで、あなたが何を確認したいのかが分かった。私も旅をしているとき、完全に同じではないが、あなたが描いた物語は、私の過去に重なるものがある。そして、私は、私はあなたの知っている人ではない。故郷もあなたたちの世界の。bonne navigation。いや、あなたの疑念を晴らせるならそれで構わない。だがそれでも聞かせてほしい。ヨミさん、遵守の表彰の下で君。ベルトさん、その質問に答える前に、さっきあなたの比喩が気に入った。確かに鳥は生まれつき飛ぶことができるが、遠い昔彼らは遥か遠く天の外から届く光が雲を貫き大地を照らす様を見ていた。そして鳥たちは何度も何度も。ではそうして最後の鳥がついに空に舞い上がったとき、光の果てにある、なぜ私たちは光に向かった。久しぶりだな、ピノコニーを楽しんでるか。この声はさっきのコンスタンスじゃ。あんたが何者で何を企んでるかは、俺の弾丸はすぐにあんたを見つけ出す。その前にピノコニーで看護系を見つけて、店主に質のいいやつを用意してもらった方がいいぜ。偽物？あ、フィルメイクオーゲン。あなたは誰？相手を。私はガーデンオブ。おお、すげえじゃん。俺そういう強いタイプ好きなんだよな。あんた。あの偽、何を言っているのかよくわからないけど、あなたはヨミと遺言状を書いてほしいのか。遺言状なんかじゃないわ。彼女は遵守の運命を歩んでなんかいない。あなたこそオーケー。まさかもうすぐピノコニーに着く。メモキーパー、アステナのホワイトオークを買って温めといてくれ。あの女の過去、ふんなもん誰も知らねえよ。だがあんたが単純な答えだけ求め、存在するはずのない指令だ。顔色が悪いな。それともそれもよく、ま、これこそが君の望む結果だと思っていたんだが、何しろもうダメだと思った時は僕に声を。凡人院の天才が僕の遺体を引き取るつもりかい。それは戦略投資部の連中も君の訃報を真っ先に受け取りたいと思っているはずだ。忘れるな、君は二度と彼らに会うことはできない。わかった。じゃあ今すぐ報告を入れてくれないか。
またそんな大口を。調和にとらわれている状態で。サンデーとの会話で僕はファミリーの中に裏切り者がいると確信した。ピノコニーの秘密はその人物の手の中に。謝礼金も取り戻せたし、ホテルレバリーに足を踏み入れてからここまで順調にことが運んだことはない。勝利まであと一歩なんだ。自分の惨状を復唱しているようにしか聞こえないな。それも僕に言えることはこれだけだ。忘れたのかい？自分の行くべき場所に行くといい。僕はカンパニーの戦艦に包囲されるピノコニーを。ああ、だがどうするつもりだ？その謝礼金の入ったバッグの中に。さあ、それはどうだろう。まあでも僕が死の瀬戸際に。君は完全に狂ってる。狂ってる。もういい、これを持っていけ。死ぬ直前に。これはなんだ、処方。人に事件を調べさせておいて手がかり一つくれないなんて。でもあの密航者のために落ち着きを失っている君たちの様子は僕の推測を裏付けてくれた。あら、et bah les gars, on va couper là comme je disais. Je vais me reposer. Je vous souhaite à tous une très bonne soirée. Je vous dis à la prochaine, c'est Fenrir. Salut. Surtout partager, liker et oublier.